西武ファン、あれ、この選手復活してね。外崎修太に割り8ブロックリン。4212。1本。OPS755。ようやっとる。マジでバッティングはいい。マジで復活しとるやんけ。サード転向で打撃に集中しやすくなったか。今の時代これだけ打てれば十分クリーンアップやれる。守備がね。逆にサード守備がやばいんよ。サードは外崎ならもう少しうまくやれると思ったけど苦しんでるな。セカンド戻してええんちゃう。まだ誰も定着してないし。でもセカンド戻したらまた打撃落ちそう。そこは難しい。でも打撃はほんまに戻してきてるよ。このまま頼むぞ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。